ジジイが作ったシステムなんて時代遅れなんだよ。だから削除してやったよ。俺が3年かけて作ったシステムを破棄し、部長が高笑いをしながら言う。そんなことして大変な事態に陥るとは考えないんだろうか。本当に削除してよかったんですか？当たり前だ、じじい。何度も言わせんな。お前が作ったものは会社の恥なんだよ。何を言っても真に受けない部長に諦めを覚えて黙る。そんな俺を見て部長は愉快そうに笑っていた。さて、いつまで笑っていられることやら。その翌日、部長のもとに社員が慌てて駆け込んできた。部長、50億の損害賠償請求が届いています。え？50億って。社員の告げたあまりにも大きな金額に、部長は驚いて口をあんぐりと開けて固まる。これが部長の終わりの始まりとなった。俺の名前は半田智也。システム開発を行っている会社でシステムエンジニアをしている。長い間エンジニアとして働いており、社内の中でももう年長のベテランだ。年も取り、もう若い頃のように物覚えも良くないが、顧客に満足してもらえるものを作れるように日々仕事に取り組んでいる。後輩社員にも頼りにしてもらっており、みんなの仲も良く、協力しながら仕事に取り組んでいた。ある時、もうすぐ人事異動が行われ、俺の部署の部長として社長の息子がやってくると噂で聞いた。なんでも社長の息子である竹内圭介さんは仕事を転々としているとの話だ。しかし、誰も実際の圭介さんを知る人は職場におらず、どんな人か気になった。数日後、社長に連れられて、圭介さんが初めてやってきた。息子の圭介だ。今日からこの部署の部長として働くことになった。みんなよろしくな。はじめまして。前職で同業の会社に勤めてましたが、もっぱら営業の仕事が主で、システムエンジニアのような開発を担当する部署は初めてです。圭介さんは笑顔でみんなの顔を見渡しながら、ハキハキと自己紹介をする。わからないことも多くご迷惑をおかけするかもしれませんが、ご指導よろしくお願いします。そう言って、圭介さんは深々と頭を下げた。社長の息子と聞いていたこともあり、所詮はコネ入社の息子だと、あまり人柄に期待はしていなかった。そのため、丁寧な挨拶に少し驚きながらも、俺は圭介さんに好感を持つ。勝手に決めつけていたが、とても素敵な方なのではないかと、これから一緒に働くのが楽しみだと感じた。しかし、それは社長の前で自分をよく見せるためのパフォーマンスだったとすぐに知ることになる。圭介さんが配属になり、数日間は社長が心配して様子を見にうちの部署に来ていた。しかし、だんだんと社長も様子を見ることもなくなる。その頃から圭介さんの態度が変わっていったのだ。圭介さんは自己紹介で話していた時のような明るくて感じのいい雰囲気は全くなくなり、横柄な態度をとるようになる。今進めているプロジェクトだが、B 案で進めてくれ。B 案ですか？それは以前の会議で A 案で進めることに決まっています。何でも勝手に一人で決め、俺たちに指示をしてくる。俺がこんな風に意見を言うと、
鋭い目つきで睨みつけて、いつも決まってこう言うのだ。はあ？俺のこと誰だと思っているんだ？そう言って、自分が社長の息子なのだとアピールし、すべて思い通りにしようとする。他にも、偉そうにして俺たち部下のことを見下し、いつも威張っているのだ。最初はあんなに謙虚なことを言っていたのに、俺たちがずっとやっていた仕事にも口を挟むようになった。しかもその内容は、素人に毛が生えたレベルの質問の連発だったり、見当違いの意見を言ってくるだけだ。初めての仕事でわからないからだろうと思い、俺はわかりやすい資料などを圭介さんに渡して、それとなく勉強を促してみたこともある。しかし、一切その資料を読むことはなく、ゴミ箱へ捨てられてしまった。偉そうに、うざいんだよ、お前。しまいには、そうやって暴言を吐かれてしまったのだ。余計な口を挟んだり、部下を叱責することで仕事をしている気になっている圭介さんに、部署のみんなはうんざりしていた。円滑に進んでいた仕事に口を挟まれることで、みんな迷惑もしている。しかし、ことあるごとに社長の息子であることを言ってくる圭介さんに誰も逆らうことはできず、部署内の雰囲気もだんだん悪くなっていった。そんな中、その日、俺は3年かけて構築したシステムをついに完成させた。これは俺がこの仕事をしてから一番時間をかけて取り組んでいた仕事で、絶対に完成させようと決めていたのだ。そのため、これに関しては圭介さんに口出しされると困るため、密かに開発を続けていた。俺がこんなにも熱を入れて取り組んでいるのには理由がある。それは、この仕事が自分の集大成だと思っているからだ。システムを開発するのには長い年月がかかり、俺ももういい年なため、これが最後だと感じている。それがついに完成し、俺自身も取引先の方に満足してもらえるようないいものができたと自信を持っていた。取引先に導入するにあたり、上司の許可が必要であるため、圭介さんに報告する。新システムを開発しました。取引先に導入するにあたり、許可をお願いします。さすがに完成したシステムについて余計な口出しをしないとは思っていたが、なんて言い出すかわからない圭介さんに俺は緊張していた。圭介さんは少し嫌な顔をしながら俺が渡した報告用の資料をペラペラと適当に見る。まともに見ることもせず、不満そうな顔で口を開く圭介さんに俺は身構える。わかった。導入していいぞ。何を言われるかと思ったが、そう言われてほっとする。いくら文句を言う圭介さんでも、導入目前のシステムには何も言えないのだろう。不満そうな顔にあまり納得いっていないのが伝わってきたが、無事に取引先に導入できることだけは嬉しかった。それから、圭介さんは少し静かになっていた。毎日のように威張って見下していたり、暴言を吐いていたのに、どうしたのかと思うほど、おとなしく席に座っているだけだ。少し不審に思いながらも、余計なことを言われないに越したことはないと、あまり気にしないようにしていた。ところが、それから数日が経ったある日、圭介さんが怪しい笑みを浮かべながら俺に近づいてきた。お前がこそこそやっていたあのシステムだがな。こそこそって。まあ、確かにそうなのだが、そんな風に言われてしまうと、
思わず苦笑いしそうになる。やっぱり黙っていたことが不満だったんだな。そう思いつつ仕事の手を止めて振り返り、圭介さんを見上げた。はい、あのシステムがどうかしましたでしょうか。俺の権限で全て削除したから。急にそんなことを言われて、俺は驚きで頭が真っ白になる。全て削除？その意味を理解した瞬間、俺は思わず立ち上がった。どういうことですか？どうしてそんなことを？俺は慌てて圭介さんに理由を聞く。圭介さんは驚いて慌てている俺を見ながら鼻で笑う。どうしてなんて一つしか理由はないだろう。そんなこともわからないのか？俺をバカにするような口調で圭介さんはそう言った。お前みたいなジジイが作ったものなんて誰も必要としてないからだよ。この言葉にだんだんと怒りがこみ上げてくる。どうしてそんなことが言えるんですか？取引先の方もこのシステムの導入をずっと待っていてくれていました。ふっ、所詮ジジイが作った時代遅れのものなんだよ。お前の作るシステムなど誰も求めてない。俺の必死に訴える言葉にまた圭介さんはバカにするように鼻で笑った。どうしてこんなにひどいことが言えるのかと思うほどの言葉を圭介さんは俺に言ってくる。お前みたいなジジイが作るシステムなんてうちの会社の恥だ。さっさと気づいてやめてくれればいいんだけどな。驚いて言葉が出ない俺に圭介さんは好き勝手に続ける。そもそもお前がシステムエンジニアなんてできるはずないんだ。お前の担当顧客がかわいそうだな。圭介さんのひどい言葉に唖然としながらも、俺はそこで一旦自分を落ち着かせた。そして冷静になって改めて聞いてみる。本当に削除してよかったんですか？当たり前だ、じじい。何度も言わせんなよ。でも、あのシステムを削除したことで大きな損害も出ます。すでに削除されてしまったのだから、今さらこんなことを言ってももう手遅れだとは思うが、俺は一応圭介さんにそう話す。損害？笑わせるなよ。お前の作ったシステムごときで損害が出るなんて思わないが、あんなもの俺でも開発できるから心配いらないよ。何を言ってもバカにしてまともに話も聞こうとしない圭介さんに、俺はもう何も言う気がなくなってしまった。俺が3年かけて必死に作ったものを簡単に削除してしまった圭介さんには怒りしか感じない。取引先のことも俺たち社員のことも何も考えていないのだと心から残念に思う。けれど俺が何を思ってももうどうすることもできないのだと俺は諦めを覚えた。翌日、圭介さんのもとに社員が慌てて駆け込んできた。部長、50億の損害賠償請求が届いています。社員の慌てた様子と言葉に圭介さんも驚いて口をあんぐりと開けて固まっている。50億って一体どこから？その請求は圭介さんが削除したシステムを依頼し導入していた取引先からのものだった。社員から渡された書類を見るなり、圭介さんの顔色がどんどん青ざめていくのが分かった。俺がシステムを作ったその取引先は大手機械メーカーで、古くからこの会社と取引がある大口顧客だ。俺も担当者として長年関わっていた。俺が作ったシステムは
機械設計から製造、研究サポート、受発注の管理など、その他機械メーカーが必要とする業務をすべて行えるもの。また、IT に弱い年配の熟練工でも簡単に扱えるように改善を重ねたクラウド管理システムだ。せっかく作るのだから長く使えるものを作ってほしいという取引先の要望で多額のお金をかけて作り上げた。俺も取引先の要望に応えるため何度も打ち合わせを重ねて取り組んだ。今まで俺が培ったスキルをすべて出し切る。この年の俺が作るのだからと、同世代の人も分かりやすく使えるのにはどうすればいいのかも必死に考えた。取引先はこのシステムが完了すると同時に全国展開するグループ会社すべてに導入しており、大変満足してくれていた。それだけに、そのシステムが使えなくなったことによる損失は大きなものだろう。50億くらいの損害賠償請求は当然と言える。それを何も知らない圭介さんが自分一人の判断で勝手に削除していたのだ。部長、どうするんですか？そう言って圭介さんを問い詰める社員の言葉に、圭介さんは慌てふためき、すごく焦っている様子だった。そうだ。担当者が責任を取るべきだ。圭介さんは思いついたようにそう言うと、俺に向かって歩いてくる。おい、お前が担当者だろ。なんとかして損害賠償を取り下げてもらえ。むちゃくちゃなことを言う圭介さんに呆れて、俺は思わずため息を漏らした。勝手にシステムを削除されたのですから、損害賠償請求をするのは当たり前だと思いますよ。俺はそれだけ伝えると、騒いで怒鳴っている圭介さんを無視して自分の仕事を続けた。おい、なんとかしろと言ってるんだ。お前が担当者なら責任を取るべきだろう。何度も同じことを言って俺の体を揺さぶってくる圭介さんを見て、俺は口を開いた。何を言っているんですか？あのシステムを勝手に削除したのはあなたですよ。冷静に冷たく言い放つ俺に、圭介さんはますます怒り出す。うるさい。そんな損害が出るなんて俺は聞いていない。その姿はまるでダダをこねる子供のようだ。何も知らないのに勝手に削除したのは圭介さんです。私が作ったもので損害が出るわけないと勝手に決めつけていただけですよね。俺が強く言うと、圭介さんは少し黙り込む。さすがに自分が悪いことは分かっているのだろう。うるさい。最初からお前がきちんとどういう取引先なのかとか説明しないから悪いんだ。何も言えなくなったのか、しまいにはそんなことを言って怒鳴りつけられる。俺はその言葉に我慢していた怒りが抑えきれなくなってしまった。どういう意味ですか？大口の取引先と分かっていれば削除はしなかったということですか？そうだよ。俺はお前みたいにバカじゃないからな。その言葉を聞いて、なぜこんな人が部長なのだろうと悔しく思った。結局、部長といっても配属してからまともにこの仕事について勉強する素振りもなく、取引先のことも全然理解していない。俺の取引先は社内でも大口顧客であることは有名で、うちの会社に勤める人なら大体そのことは分かっている。そもそも取引の大きさで顧客を判断するなどもってのほかだ。俺は取引先には申し訳ないと思っていたが、
今の圭介さんに頼まれてやろうとは思わなかった。何も分かっていない、考えようともしていない圭介さんの言うことを聞くことはできません。あんなもの自分で開発できると言ってましたよね。自分で何とかしてください。俺は最後にそうきっぱりと言って圭介さんを突き放す。圭介さんはどうすることもできないこの状況にただ呆然と立ち尽くしていた。大手機械メーカーグループの業務が停止したことはその日のトップニュースになった。社長は圭介さんに激怒し、即座に会社から追放した。実は俺が圭介さんを突き放した後、すぐに社長が圭介さんの元にやってきた。話を聞いて慌ててきた社長の顔は今でも思い出すと震えてしまうほど怒りであふれていた。おい、どういうことだ？50億の損害賠償請求が来るなんて何をしたんだ？いや、俺は何も知りません。全部担当である半田の責任です。最初は社長に問い詰められても、圭介さんは嘘をついてごまかそうとしていた。しかし、それが嘘だということはすぐにバレてしまう。半田君がそんなことをするはずがない。ずっとこのシステムを開発するのに力を注いでいたことは知っているからな。社長は俺がこのシステムを開発することを分かっていて、よく進捗状況を聞いてきたりと様子を気にしてくれていたのだ。社長にそう言われ、圭介さんは顔面蒼白になり、それ以上嘘をつけなくなっていた。社長が俺になぜこうなったのか話してほしいと聞いてきたので、俺はすべてを包み隠さず説明した。いい機会だと思ったのか、他の社員たちも社長のもとにやってきて、圭介さんのひどい態度について話した。横柄な態度や部下への理不尽な叱責、俺たち社員の仕事を邪魔したことなど、すべてが明らかになってしまう。それを聞いた社長はガクガクと震えてしまうほど圭介さんに激怒し、その場で追放させられてしまったのだ。後から聞いた話では、家族としての縁も切られてしまったらしい。俺は社長から何度も謝罪をされ、すぐに復旧作業を行った。会社のサーバーデータは圭介さんによって削除されてしまっていたが、俺はもしものために社外サーバーにもシステムのバックアップを取っていた。これは長年この仕事をしていて見聞きしたさまざまな事例からそのような処置を独断で取っていたのだが、本当に良かったと思う。おかげで早期復旧に成功した。取引先には社長が嘘偽りなく今回の経緯を話したことで、取引先も分かってくれた。業務が停止してしまったことによる損害賠償は当然支払うことになったが、それでも当初の50億からは随分と減額してもらえた。またその後も今まで通り取引を続けてくれることになった。社長は圭介さんを管理職につけたことを反省し、この部署で働く社員たちにも今までのことを謝罪してくれた。そしてその後、俺が部長に昇格することになった。今回のことで私も深く反省し、いろいろ考えたんだ。システム開発に詳しく、他の社員からも信頼されている君に部長を任せたい。そう言ってもらった時は本当に嬉しく思った。他の社員たちも俺が部長になることをすごく喜んでくれた。半田さんが部長になるのを待っていたんです。これからもよろしくお願いします。
そう言ってみんなが笑顔で祝福してくれ、改めてこれからも頑張ろうと思う。年齢を気にして、もうシステムエンジニアとして活躍できるか不安に思っていたが、今回の件で自分に自信もついた。俺を信頼し、一緒に仕事をしてくれている取引先や社長、そして他の社員のためにも管理職としてしっかり仕事を全うしようと考えている。そしてこれまで通り一人のシステムエンジニアとしてもさらに良いものを作るため、これからも仕事を頑張っていこうと決意した。